皆さんこんにちは。土の子チャンネルの土の子です。今日はね、待望のマーベリックさんのねサイレンサーつきました。マーベリックのサイレンサー開けてみたいと思います。中の音が鳴ってます。曲がってますね、これね。曲がってですね、綺麗ですね。じゃあこれをね、早速つけたいと思います。完成です。はい、マーベリックさんのねサイレンサーつきました。K ファクトリーさんのねサイレンサーとねどう違うか、ちょっとインプレッションの方をねしていきたいと思いますけれども、まずはエンジンを1回かけてみたいと思います。
も捨てがたいな。どっちがいいかな。草刈りご苦労様です。地面がものすごい割れてるね。なんかこれ映画の脱出シーンみたいね。なんか地面が崩れるまでに脱出いう感じ。一人で運転してるとしょうもなく言ってんな。マーベリックのね、サイレンサー変えましたんで、シフトをダウンしてからね、またシフトアップしてみたいと思います。ただいまのね、速度はね、60キロで6速で走っております。で、5速ですね。4速。3速ですね。4速。5速。はい、6速ですね。こんな感じかな。もうすぐ着くけど、前から注文してたカスタムパーツがついたそうなんで、ライコランド京都に行きます。はい、それではね、ライコランド京都さんの方に着きました。はい、中入りたいと思います。いつ見てもね、京都らしいね、このライコランド京都は。こんにちは。お世話になります。すいません。
おお、忍者のマフラー大量に入ってるな。こんにちは。今日はお世話になります。はい、私の方のね担当ね、バイクのね担当していただけるね松下さんです。よろしくお願いします。お願いします。はい、ありがとうございます。はい、早速ねピットの方に、私のねバイク入っております。はい、これからね大改造が始まると思うんですけど、一体どうなるかね楽しみです。いつも思うんですがね、ライコランドさんのこの商品量ねとても魅力的で、うちらね地元のねバイク屋さんこんなに商品あるところなかなかないんでね、とっても楽しいですね。やっぱりゴールドのバックステップの方がかっこええかな。ここね全然話違うけどね、トイレがねめちゃくちゃ綺麗やね。はい、こちらはね2階なんですけどね、大量のねヘルメットとね洋服も大量にありますね。こんだけあったら迷ってしまうよな。あんまりねじっくり見ると欲しくなるのでね、さらっと見ることにしてます。もしやあそこにあるのは高級兵道さんじゃありませんか。兵道さん高いですけどね、やっぱりかっこいいですよね。1枚欲しいですけどね、なんとかね私もね1枚だけはね昔買ったんですけどね。ブーツにシューズ、笑ってしまうほどたくさんありますね。あ、そうなんですか。はい。さあこれからね3週間後、どのようにねなって帰ってくるか楽しみです。最後まで見ていただきありがとうございます。よかったら高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。次回はね私のハーレーの紹介をしたいと思います。それではバイバイ。